よりも最近報告が多いのは、体をしっかり動かすこと、有酸素運動ですとか筋肉トレーニングが実は脳のトレーニング、機能維持に最も役立つことも知られています。ですから今回の脳アップル体操は、体を動かす、ダンスをする、それだけでもある意味脳のトレーニングなんですが、さらにその中に、特に前頭葉機能に関わるような、要素をいくつか取り入れて、脳トレーニングとして、スキルアップしているというようなものをおさらいしていきましょうか。はい、はい、まず3つ目はパー、皆さんちょっとやりましょうか。右からパー、グー、パー、グーですね。ポイントですね、はい、本当は一番最初はボックスからなんですけど、できない方は右左右左、ただこれだけで繰り返して大丈夫です、はい、でまずボックスが終わった後にパーグーパーグー、今度こっちにパーグーパーグー、これを4回繰り返しますね。はい、で2つ目のポイントが、はい、じゃんけんですね。右手を出してもらって、皆さん左手逆になるんですけども、右手を出してもらって後出しの方が勝ってください。グーパーチョキグーパーチョキグーパー、はい、あ、そうです、僕はあ、そうですか。これ自分の好きなものを出していいですよね、はい、そうですね、自分で右手で出したものに左手はそれが好きな形を出していただいて、チョキパーグーグーチョキパー、何でもいいんですけど左手が勝ってください。これ意外とやってみてください、間違えますので、その間違えたのが脳トレですよね先生。そうですね、そういうことですね、わ、はい、かりました。ここで一つ、はい、さあそして次がですね、ウィッグ。そうですね、ウィッグですね。先ほども先生がおっしゃった、目の筋肉を使うことによって脳が刺激されると。でまず右に足一歩出してください。出して、はい、青森リンゴ上がっても、お上品ね、あ、そう、はい、右ウィークメリちゃんも右ウィーク、はいはい、あ、世の男性がみんな脳殺されてます。はい、左ウィーク、もう一発いきましょう。左ウィークですね、はい、右左のウィークですね、はい、はい、これが3つ目のポイントですね。3つ目のポイント、そして今度は、はい、鼻耳チェンジというところです。そうです、これも結構、難しいっちゃ難しいで、慣れると大丈夫なんですけど、難しい時の方がいいらしいです。はい、右を鼻につまんで、で左手を耳につまんでください。そして内に2回手拍子を入れて、今度逆につまみます。左手鼻つまんでる、つまんでますね、はい、つまんでる、つまんでる、つまんでる、手を交換する、はい、ということですね。はい、また手を抱いて、今度こっちに行きますね。また手を交代して元に戻ります。はい、それを繰り返します。でこれは、だんだん能力アップしていくと回数が増えてきます。なるほど。右 1,2,3 左 1,2,3、 これがどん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 アップしていくことによって、はい、また脳が達成されていきます。なるほど。さらに難しくなっていくってことなんですけども、はい、間違えれば間違えるほどいいんで、皆さんちょっと一回トライしてみてください。トライしてみてください、はい、これねできるよと思っていてね、ぜひ、はい、どうでしょう、ゲストの皆さんポイント分かりましたか。大丈夫そうですか。それではバッチリですか。バッチリ、バッチリです。ということで、はい、ではゲスト、そして会場の皆さんもですね、もうこれはぜひというか必ず一緒に今踊っていただきたいと思います、はい、みんなで一緒に能力アップをしていきましょう。行きましょう。皆さん、この会の皆さんもよろしくお願いします。いくよー。5、6、7、ボックス7、8、パーク、2回だけです。はい、ゆいちゃん回るよ。
してきました。能力アップル体操、ヤスさん。能力アップル体操、ヤスさん、今日今初めてやってみられたと思うんですけれども、どうでしたか？すごい楽しかったです。本当？可愛い、振りも可愛いし、なんか頭もね、思いのほかすっきりした気がする。ヤスさん結構ね、運動神経いいんですよ。以前にお仕事させていただいたことがあって、はい、お久しぶりのお仕事で、久しぶりです、はい、すごい楽しかったです。なかなかキレが良かったはい、良かったです。ヤスさんにも楽しんでいただけたようで、篠原教授。はい、私のように下手くそな状況の方がむしろ脳みそは活性化してくるんで、とにかくできないということがとても大切なことなんで、できないであがいていただければありがたいかと思います。あ、教授はさっき楽屋で一生懸命練習してましたけど、ほぼ完璧でございますね。はい、すいませんすいませんそしてこのダンスを考えてくださいましたふみちゃん先生、最後に皆さんにもう一度メッセージをお願いします。はい、これを機会に青森りんごを食べながら、たくさん食べながら、この体操を皆さんで、一緒にうちで、ね、家族なり、ご夫婦なりお子さんなり一緒にやっていただいたらありがたいなと思うんで、間違うことを恐れずにぜひチャレンジしてください。あと、ネットの方でも僕が出てますので、また青森りんごを検索していただいて踊りを練習していただければありがたいと思ってます。ありがとうございました。ありがとうございました。青森本日初公開ぜひお家でやってみてください、本日は安めぐみさん、そして篠原教授、ミスリンゴリンタくん、さらにふみちゃん先生、ダンサーの皆さん